つもお世話になっています。ヒロです。本日発売の V スターユニバースの SR 以上のレアカードの発売当日夜のフリマアプリでの取引相場を調べランキングにしました。フラゲや朝に比べてめちゃくちゃ下落しています。流通量がこれまでのパックに比べてかなり多く、市場に多く出回ったためであると思われます。また、これに伴い、対戦で使われるカードの価格も下落しているので、プレイヤーにとっていいこと尽くしな結果となっています。それではご覧ください。